はここで問題。マザールで変わったものを見つけました。キルギスならではの商品だそうです。長さは20センチくらい、筒がついていて、穴が棒の先につながっているようです。一体何に使うんでしょうか？じゃあマリナちゃんから。普通にパイプ？パイプね。これに見えるよね。最初穴開いてるの分かんなかったらこうするの。ああまあね。ね。羊をこれでガンと。羊ね。これさっきの飲み物みたいにこうやって取ってこれで飲むの。それで飲む。石鹸水入れてこっから吹けばシャボン玉が出る。それふって言ったら音する？音出るかも。出ない。出ないですね。出ない。いやお前が喋ってんだ。お前声出してんだろ。答えはキルギスの子育てに欠かせないアイテム。いいかも。実はこれキルギスの子育てアイテム。キルギス伝統のゆりかごとセットで使うそうです。そのゆりかごの真ん中には穴が開いていて、下を見るとバケツ状になっています。でこの道具が登場。なんと赤ちゃんのお股に装着。用を足してもバケツに流れ込み、おむついらずしというわけ。この道具シメクといって、ちゃんと男の子用と女の子用があるんですって。外れちゃわないの？赤ちゃんが動かないように布を巻きつけて足を固定してしっかり縛るので外れないようになっている。日本にはちょっとね考えられないね。そして縛ると赤ちゃんは嫌がるのかなと思いきや安心するのかすやすや眠るそうです。口つけなくてよかった。親方詳しさね。そういえばやってました。シャボン玉とか言って。でも好きなね男の子があったらちょっと一回じゃあ笛みたいな。